ないよ、見たことないでしょ。腐葉土の袋をピーって開けてこうやって立ってんの。あれチョコフレークか。だとしても俺その業務用のチョコフレーク口食ってっかと思って。違うよ。チョコフレークだ。でチョコフレークも俺好きじゃねえし。なんだお前。なんだろう。じゃあ卵の殻。あ、花瓶。殺そう。ダメこれで壁と間に挟んで殺してやろうかな。だんじりやめろ。だんじり。別に俺これをうわーってなった卵の殻なんて好きじゃないよ。なんだろう。別に好きがさいっぱいありすぎるでしょ。まあ確かに俺何言っても当たるからね。その食べ物だったら米、美味しい米。好き。だマヨネーズ。好き。はい。じゃあ美味しいそば。好き。あとあれだ、なんだっけ、あれそっか、これも含まれちゃう。好きなもの、好きなものだから聞きないんだ。お好み焼き。好きね。じゃあなんだろうな。他なんだろう。あ、美味しいピザ。悩む必要ある？なんだろうなっていう時間いる？それお前全部俺に美味しいってつけてるんだけど、美味しければみんな高い好きだからさ。嫌いっていう人いないでしょ。美味しいピザ。美味しいピザ好きだよ。どうする？何が？もうこれ多分さ永遠に続く。いや続くよ。放送終了してしまうよ。本当だよ。もう分かってますよ。さ、地面にさピザの地面とさ寿司の地面があるとするじゃん。どっちか踏んで歩かなきゃいけないってなったらどうする？嫌いなものの方を選んで歩くってこと？とか好きだから踏めないってこと？好きだから踏めないみたいな。昔あった踏み絵的なものさ。もうそれ余裕だ。俺ダッシュするよその上。その上でずっとこうやって走れるの？全然走れる。どっち？どっちか選べって言われたでしょ。ってことはせーので言っていい？どうしたの？こっちがピザでこっちが寿司ね。俺はどうしたの？せーのでどっちか。あ、指さす前か。こっちがピザ、こっちピザ、こっちが寿司で踏んで歩ける方ね。踏んで歩ける方。いいよ。せーの、ピザ。ピザ。寿司踏めないもん。寿司踏めない。寿司には俺足向けて寝れないわ。あんな美味しいもん。ピザいける。まあピザももちろん美味しい、うん好きだし、すごい食べるけど、寿司さんにちょっと言われたら寿司さんに言われたらちょっと申し訳ないっていうふうに。じゃあ寿司さんと、うん、寿司さんね、うん、そんだけ美味しい寿司さん寿と司さんとお母さん踏んだらもう寿司さんは一切食べさせてくれないよ。あいつ踏み寄ったわっつって全国の寿司屋さんにもう全部回ってもう入ってこようもんなピシッお惣菜屋さんで買おうと思ったらもう手パーンってやられる。パッと見たらイカとかがいやイカとかじゃ店員が出てる。いや寿司さんが言ってくるからさ、イカとかマグロとかが寿司さんか、はい、お母さん、はい、じゃあこのお母さんはじゃあうちのお母さんでいいや。お前んちのお母さんどうする？どういうことこれ。じゃあお前のお母さんでどっち踏むかでしょ。せーの。ダメだよ。なんで？そんなわけねえだろ。なんでゴリラとハーフじゃん。なんで母ちゃんの方に決定したんだよお前。俺らのハーフ。違うよ。そんなにでもないんだ寿司。いやいや比べるのがおかしいじゃんだって。じゃあお前の母ちゃんとじゃあなんだろう、一番好きなもん何？中華料理。広いな。じゃあ中華料理でいいわ。お母さん中華料理いくよ。待って中華料理何？じゃあいいわ。中華料理が今にも生まれようとしてる中国。もうここガンガン踏んだらもう何も生まれない。ここからもう中華料理何も生まれない。紀元前ってことでしょ。紀元紀元前の中国前。中国とお母さん、お前のお母さん。クーちゃん。クーちゃん。どっち踏むか。どっちもか。これほんと普通にいい？普通にでいいよ。いくよ。せーのドン。中国。そりゃそうだ。普通にでいいで。もうみんな完全にこっち立つんじゃねえかなと思ってた。
そらそうでしょ。なんで？いやお母さんだよ。お母さんはごめんっつったらさ許してくれそうじどういうこと？ゃん。踏んでも踏んでも許してくれそうじゃん。で中国別に潰しても、その紀元前の中国潰しても、また後からまた中国できるじゃん。そんな話しだしたらさで繰り返されるんじゃん、文明。いやそんな話しだしたら俺さっきお母さんでお母さんは踏んでも別に平気だしみたいな、うちの母ちゃん体丈夫だからみたいな話したら済んじゃう話でしょ。お母さん背中向いてたらさマッサージになるしさ昔よく踏んでって言ってたから足の裏とかさ腰とか踏んでっつって。お前ヘリクスの塊だなお前なんで俺急に光奪われてるんや地球じゃねえよ。そんなん言い出したら何でもありじゃんかこんなの。じゃないよ。マンホールがピザだったらどうする？どうもしない。うわっていう。うわピザだマンホールうわっていう。ハーフ&ハーフ。うわハーフ&ハーフだ。うわマンホールハーフ&ハーフになってる。うわっていう。食わない。食わねえよ。裏お水だぞお前。そっからの匂いとか上がってきてないから絶対食わない。そっか。やだ。それだって道にピザを落ちてて食うかって話と一緒だよだって。そっか。そうだよ。あ、まあそっか、綺麗に通ってもそうだね。そんなああ、そっか。食べない。絶対食べないって話になる。そうだよ。そんなうまいサイズに合うようにこんがり焼いてからなんかこんなシャンって誰がやったんだよ。そうだよ。無理ですよ。そうか、ピザってなんかいろんなさ可能性秘めてない？可能性？なんか投げてよし食べてよしみたいな。ごめん、その前半のよしの部分は全然わかんないよ。投げてよしの部分ないでしょ別に。なんかない。その作る上でこうは投げるよ。そうそうそう。でも出来上がってからこうは投げないじゃん。でも形的にさこうやっていけそうじゃん。まあいけるとは思うよ。でしょ、うん、なんかそういうのやんないのかな、口開けて。だって無理じゃん。これが入るってことでしょ。あ、だからこれぐらいのサイズのピザとかにしてさ。ああよくあるこんなちっちゃいやつオーブンとかで焼くやつの。そうそうそういう競技とかやんないの？やんないよ。なんで？フリスビーがあるじゃん。うん、だからフリスビーの味付きみたいなことじゃん。それを口に入れるってこと？とか、そっか。ピザの上に犬の好きなもの乗っけてフリスビーにしたら犬もっといくってことかな。もう犬結構さ余裕で好きなもんだからそのままでもフリスビーがもうすでに好きなもんだからさ。あ、そうなんだ。だから行くんでしょわーって。へえ。だからそこに逆に嫌いなものを乗っけて行くかどうかじゃない。犬の嫌いなもんって何？なんかわかんない隣のムカつく犬の顔の写真とかもう会うたんび吠えるみたいなそいつの犬の写真乗っけてバーッつったら初め飛んでるから裏面だからわかんない